撮影されているお客様にお願い申し上げます。黄色い点字ブロックを越えての見学や撮影はご遠慮ください。また、小さいお子様からは目を離さないでください。障害者の下り列車は夕方17時まで真ん中の16番線から発車をしております。11号車です。なお、全車両禁煙です。山手